はい、どうも、たくみです。ということで、クラッシュバンディクぶっ飛び三段盛り実況やっていきたいと思います。ということで、今回は、霧の吊り橋で、こちらやっていきたいんですけども、ちょっとだけね、見せたいものがあります。前回かな?ちょっと前の動画で多分言ったと思うんですけども、ダウンロードコンテンツっていうのが、まあ、出てるみたいな情報を仕入れまして、で、まあ、海外版のね、ストアから見たら、ありました。で、入れたらこんな感じでね、嵐の城へっていう、なんかこんなステージが出てきまして、こんなところに行けるようになりました。嵐の城。まあ多分もうちょっとステージあると思うんだけど、まあ、とりあえずここが出ました。まあ僕は、とりあえず今回はやんないです。ちょろっとやったんだけど、結構難しかった。確かなんか、その一回ボツになったステージだから、結構難しくてボツになったのかなっていう感じなのかなわかんないですけども結構難しかったです。最初の方序盤の方ちょっとやったんだけど一見簡単そうに見えるんだけどやってみると結構難しくてっていう感じです。で霧の吊り橋でこちらね結構その何回か撮ったんだけど全然クリアできなくてちょっと撮影諦めたっていうステージでございます。はい。で、ここ結構ね死ぬと予想したので31機はいあります。そして無敵今回はこのなんか赤いところに触れるとすぐ落ちてしまう。ああこんな感じですね。さあ赤いところ赤い橋でもなんだっけ全部端から端まである赤いところだったら多分ある程度は乗っても大丈夫なんですよ。だけど途中で途切れてる、その真ん中穴開いてるじゃないですか。あれに乗ると、もう、ジャンプする隙すらもなく、そのまま落ちます。まあ、なので、まあ、そこを気をつけていかなきゃいけないですよね。ああ、くそ。だからね、あそこのね、普通の木の板のところで止まんなきゃいけないんですよ、一回。だからここ難しいんだよね。まあ、裏技でロープに乗るっていうのもできるんですよ。裏技ではないんだけど、普通に。ロープに乗ればいけるんだけど、ロープに乗るっていうのもまたね、これリスクが高くて、難しいんですよね。だってもうここでもうなって、3機ぐらい使ってるでしょ?よし来た。よしよしよし。チェックポイント。とりあえず、ちょっとこいつ吹っ飛ばそう。あー危ね。危ないじゃないの。ノーアウトだったな。イノシシは、今回倒せないんですよ。倒せないから、まあ、避けていくしかないんですよ。それか、まあ、赤々さんでぶつかる。まあ、ここ通れば楽なんですけどね。ロープ通れば。ただ、ロープ通ってても、なんか、滑って落ちるときあるんで、そこは気をつけなきゃいけないんですよ。であと、ジャンプして乗るときにミスってね、落ちちゃうときもあるから。だからうまくいけばロープで乗っていけるんだけど、ちょっとでもミスるとね、ロープは落ちちゃうからね、難しいんですよね。こうやってジャンプとかしてるとたまに滑っちゃうから。ああ、あそこ穴か。そう、イノシシとかもたまに当たっちゃうんですよ。ロープ乗ってても、ここで。今の場合は当たんないですけど、たまに当たるときあるんで、そこね、気をつけないといけないですよね。そしてこれは、先にちょっと進んで、ここに乗ってから、ロープ乗るっていう方法が安全です。で、チェックポイントは結構あるんで。で、ここになんかあるんだけど、これは、どうやったら出るかはちょっとよくわかんないです。まあでも、あれやんないと多分箱は全部壊せないんだろうね。あ、でも今回はまあ順調っちゃ順調だね。結構、ロープの上も安定してる。そう、ロープ乗ってからは、デジタルスティックじゃなくて、アナログのスティックを使うと結構まっすぐ進みやすいからそうやってやってます。あ今回調子いいぞ意外と。ただここ難しいんだよな。よしよしよし。で乗ってロープ。あ今回いけそうだぞ結構意外と。ただこれは青いところ乗ると滑るんですよ。だからどうしようとりあえず向こうまで行って普通の木を探したい。よし、オッケー。あー、やばいやばいやばい。あー、くそ。チェックポイントさっきのとこなかったからな。どこまで戻るんだ?
ここか。まあでも行ってもまだ30機あるんで、動画外で用意しといたんでね。まあ全然大丈夫ですよ。さあ、OK です。OK、危ない危ない危ない。よしよしよし、この調子で。ロープ技でね、行きましょう。さあ、ここですね。こっから。滑って、滑って、滑って、ああ、危ない。ああ、くそ。無駄にジャンプしてしまうんだよな。さあ、行きましょうか。ロープ。今回、ロープで滑んないな。前、撮った時はね、結構滑ってね、スルーって言って、そのまま、走りながら落ちていっちゃう時あったんだけど、今回は大丈夫ですね。さあ、止まれ。ああ、今回はもうなんか、無駄にジャンプしないようにしたんですけど、そしたら赤いところに止まっちゃって、普通に落ちましたね。よし、危ない危ない。あれやったらダメですね。ロープの怖いところはあれですね。おお、今みたいな、こんな感じで、一瞬乗ったんだけど滑ってくみたいな。あれがね、走ってる途中にあるとね、終わる。ロープ乗るのも難しいんだよね、また。こう簡単にやってるように見えるけど、意外とむずいんだよね。はい。オッケー。あ、おー、よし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 。さあ、ここ大事に行きたい。よしよしよし、乗った乗った乗った。さあ、イノシシ来たぞ。よし、こっちから行こう。まあ、イノシシ来てんだけどね。あー、落ちたー。最悪や。くっそ。チェックポイントあったよね、確か。さっき。うーわー、手前で落ちるか。ちょっとボーナスラウンジ あるわーって思って、ちょっと手抜いてしまった。よし、オッケー。だんだん慣れてきたぞ。ここも一応やっぱロープで行きたいな。よし、乗れ。おわー、危ねえ、アクアクさんありがとう。危ねえ。アクアクさんいなかったら終わってた。イノシシ厄介なんだよな、本当に。よし、あ、チェックポイントなかった。うわ、最悪やな。あ、でも、ボーナスラウンジだから。あ、え？これまずいぞ。うわーだよな。ボーナスステージに1回さえ入ってれば、あそこがチェックポイントみたいな感じになるんですけど、ああ、こんな感じですね。ロープから滑るっていうのは。そう、1回でもチェックポイント、あ、チェックポイントでボーナスラウンジに入っておけばチェックポイントになるんですけどね。今入ってなかったから、ああ、また滑った。今回これ多いんだよな。今回のクラッシュバンディク。なんか、1回足場乗るんだけど、滑って、スーって落ちちゃうみたいな。あれが多いからね、嫌なんだよな。さあ、オッケー、行こう。あれ、チェックポイントあるぞ、ここに。あれ、ここチェックポイントだった？なんか、何回か死ぬとチェックポイントに変わるのかな。まあ、これはありがたいんで、で使わせてもらいますよ。さあ、このイノシシ野郎。降りますよ。あー、落ちたー。いやー、どんどん減ってるぞ。22。もう10ぐらい使うんじゃない？動画の時間自体はまだね、10分もいってないから、短いんだけど、その短い間に結構死んでるっていう。危ない危ない危ない。前行きすぎてもイノシシ当たるから。よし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 、いけるいけるいける。いけ。よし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 。これでとりあえず一旦ボーナスランジ。ここ穴開いてるから気をつけろ。よしよし。これでとりあえずここがチェックポイントになるかな。ボーナス。よし。よし、行け。まあ、これは簡単ですね。うわ、なんかあるな。これ飛んで、どうすればいいのこれ。あ、穴開くのかな。穴開くっていうか爆弾でこれ飛べるか。こういうことね。おお、一瞬浮いてる。さあ、これも、こんな感じか。よし、奇数増えるぜ。よーし、OK。箱も全部壊して。まあ、ただ、ここのステージ箱壊してないですけどね。途中のダイヤみたいな乗り場のところ行ってないんで。さあ、これは何、これ、カメリを当たるってこと。ああ、ちょっと待って。ただすぐそこがチェックポイントになってるはず。ああ、よかったよかった。カメリを当たるってことだな。これはさっきのところよりかは楽そうだから、まあこれで行くか、そのまま。
あぶ、おい、今なんか亀からずれたんだけど、普通にジャンプしてただけなのに。はいはい、行きましょう。よし、怖いな一瞬。あ、これはそのままもう閉じてるから行けってこと。閉じてるというか裏向いてるからそのまま行けってことだよね。怖いなこれ、飛びすぎてもいかんしって思って、結局ちょっと今ビビって、ビビってね全然飛べなかったんだけど、もうこれロープで行くか。ロープ技が一番最強だこれ。うん、このまま行けるのかな。おお、ラッキー、行けた。よっしゃ、あー、クリアクリア、やった。あ、これなんかね向こう側行けるらしいんだよね、ウンパフルーツあるから。はい、とりあえず11箱は残ってますけどクリア。いやー、よかったよかった。ちょっと今撮影中だったんだけど、携帯のバイブ音がめっちゃびっくりした。よし、行きましょう。また大岩だ。あ、大岩来ましたね。大岩来行きました。今回このステージ終わったら終わりにしようかな。それかまあその次ぐらい。紫ダイヤを手に入れると新しい道が解除されると。いやー、どうなんですかね。わかんないですけども。紫ダイヤどこで手に入るのかな。このステージで手に入れろっていうことなのか、このステージ以前のところで手に入るのか、それ以降とかで手に入れて、そしたらここの新しいステージみたいなのが出ますよみたいな感じなのかな。まあ、とりあえず行きましょう。お湯は来ました。ゴロゴロゴロと。まあまあまあ、これはね楽しいんでいいですよ。楽しいし、まあ意外と簡単、普通のステージに比べたら、僕からしたらね。はい、オッケー。これはチェックポイントで、チェックポイントの前に、チェックポイントの後に箱を壊した方が、死んだ時にまた箱が壊せるからね。まあ一応奇数は増やしやすいっていう感じだよね。おっとっと、引っかかってる、結構引っかかってる。これ吹っ飛ばせないのこれ。まあまあまあいいや。これ結構移動してるからさ、床がむずい。前が見えないからさ、一応。おお、TNT あるし。とりあえず、これジャンプ。大岩にアタック。上2つ壊したいんだけど、おお、奇数増やして、爆発。逃げろ、逃げろ、逃げろ。はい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 。よし、OK。順調、順調。今のところ箱も全部壊してんじゃない?まあ、箱は壊せなくてもね、正直ここら辺で。岩が壊してくれるんでね、結構いいんですよね、ここは。おーっと、足りなかったジャンプ力が。さ、奇数が22っていうな。さっきのところで死にすぎたな。さあ、行きましょう。さあ、行こう行こう。結構ね、大変だね。はい、ジャンプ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 。よし、オッケー。ジャンプ。ジャンプばっかなんだよな、ここ。ほっ。よっ。よし、いけるんじゃない?ほっ。あー、またここで死んだ。なんで?覚えてなかったんか?あそこ結構ギリギリなんだから。お、また奇数だ。珍しいな。死んだら基本リンゴに戻るんだけどね。最初だけもらえて、っていう感じなんだけど。またもらいましたね。さ、ジャンプ。ジャンプ。ジャンプ。もうジャンプは最大長押しで、一番マックス飛べる状態にしないとね。さ、どこだっけ?もうすぐだよね。ここかな?ここら辺かな。あ、来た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 、いけたいけたいけた。よし、いけいけいけー、よーし、クリアー。ただダイヤが、紫ダイヤ手に入ってればここ乗って、あと
箱壊しに行けるっていう感じなのかな。まあ、紫ダイヤはどこで手に入るか分かんないからね。まあ一応これを、まあ、全ステージだけある程度クリアしてからね、ダイヤとか集めに行きたいから。まあそうしようかな。はい。ということで、まだ15分ぐらいしかやってないんで、もう一セットステージ、やろうかな、と思います。ボス戦とかじゃないよね。まだ。早いよね、多分。どうだろう。ああ、違うね。嵐の古城。嵐のお城だっけ？あれがダウンロードコンテンツだよね。オールドスタイルで操作したい方向機を使ってみよう。これは前、いろいろ出てきますよね。いろんなところで。まあ、特にこのステージについてヒントがないよっていうところは、こういうのが出てくるのかな。無難なやつが。こっちなんもないね。で、ここに、ああ、ジャンプの。あれ？あったあったあった。ん？よしよし。いったいった。なんかあんのかな？なんもないね。まあまあいいでしょう。行きましょう。ああ、火があるのね。さあ行きましょう。ほい。ああ、そう、これか。ああ、この橋ね。全然気づかんかった。よし、行ける。うお、危ねえ、危ねえ、危ねえ。危ねえ、危ねえ、危ねえ。何このコウモリ。うわ、なんか変な厄介なコウモリ。あ、普通のコウモリか。なんか緑色だな、今回。お、アクアクさんね。そして、おらおらおら。コウモリ吹っ飛ばして、行きましょう。行ったらでもコウモリずっと残しといたら、あー、こんなところ来んの？大元のやつ倒したからもう来ないかと思ったけど、来るんだ。普通に。来る時もあるのかな？このステージは来るのかな？奥のやつ倒しても。また来るよね。来なかったら、行こう。これで、コウモリ当ててくるってやつでしょ。飛ばしてトカゲで、おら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 、おら。でも来るんだよね多分。あ、来ないんだ。チェックポイントからのこっち行け。あぶねえ。結構ギリギリに設定されてる。あー、あぶねえ、あぶねえ、あぶねえ。あー、乗れない。そういかんな。まあ言っても奇数まだありますからね。さあ行きましょう。よし、ここで2つ稼いでと。まあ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 27あるなら全然。え、これ大丈夫？ああ、これいけるんだ。下ギリギリつからないところに あるのね。はい。乗って。はい。そして、はい。まあ、これ乗ってれば大丈夫かな。はい。はい。はい、オッケー。あー、これなんか厄介だな。一個ずつ進むか。安全に。これいけないの？いけないんかい。こっちからいけってこと？お、アクアクさん。オッケーオッケー。落ちろ。よし。で、安全に。よし。チェックポイント行ってからでもよかったな、さっき。危なかったし。はい。行きましょう。まあ、これは簡単ですね。ここはまあ、ずれてないし、全然簡単ですね。コウモリは向こうから来ると。とりあえずなんか、ここのやつだけ倒しておきたいな。ジャンプするとき邪魔そう。はっ。これ、両方倒してたら来なくなるのかな。あー、待って、引っかかってる。向こうに、奥に行きすぎても引っかかるっていう。これ落ちない？落ちないよな。よかったよかった。で、手前のやつと奥のやつ倒してるから来ないのかな？おーっと、最悪。トカゲこっちまで来んのかい。まあ、それは、万力追いかけてくるからね。まあ、来るか。はい。よーし。そしたら、行きましょう。ああ、また引っかかってる、もう。ステージの奥に行きすぎるとね、あそこになんか石あるから引っかかるんだよね。さあ。よし、オッケー。そして、あー、ちょっとトカゲ来たのに。戻ればよかった、ちゃんと。戻って踏めばよかった。24機。まあ、言ってもまだまだ、全然あるんで。稼いどいてよかったっすね。
これからちょっと動画外とかでね、奇数とか貯めとこうかな。うん、こっからどんどん難しくなっていくと思うから、一回戻って踏んで、よし OK。 まあまあこれもいけるでしょ。よし、まあこれも合わさった時にいけ、よし、タイミング見計らってね、チェックポイント。うお、これタイミング逃したら燃えるってやつか。よいしょ。ここ、あ、ここはある程度乗ったらダメだよみたいなやつね。ここはちゃんと見て、はい、はい、はいと。一回待って、はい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 。ここに関してはちょっとしか乗れないから、あー、やばい。あー、燃えたー。ゴールは近づいてるはず、もうすぐなはず、まだかな。行ってもここはもう高速で行こう。あー、また燃えた。ダメだ、いかんいかん。ここはなるべく早く行った方がいいな。ここがある程度しか乗れないから。はよっよっよ、なんで押し出してくる、燃える、燃えるんだよな。むずいぞ、タイミングがわかんねえ。どのタイミングで行けばいいんだ。はいはいはい、はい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 、これ大丈夫これ。そっちで燃える、そっちで燃えるのはまあないよ。なあ、乗れんかい。はい。ああ、もう乗れないんかい。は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 い。ああ、危ねえ。ああ、もう最悪よ。こうなった時にすごくね、焦ってしまう。早く行こうっていうね、感じが出てしまう。危ない。ここは意外とずっと乗っても大、あ、ここは下がんないんだ、ここ。普通の石になってるもん。大丈夫だ、ここは。よし。で、箱壊していこう。よし。ここで一旦休憩。こっからはもう落ちたくないね。最後。危ね。早すぎた。ちょっと1テンポ遅れて行っても大丈夫。よし、オッケーオッケーオッケー。もうないかな。なんもないね。よし、はい、乗って、おっと戻って、はい、よし、オッケー。おー、何、あー、そこ下がって、下がるというか、こっからじゃん。そうだよ、チェックポイントないから別に普通にここやん。うわー、マジか。だいぶめんどいぞこれ。一回でも死んだら終わりか。またこっから、あー、もう最悪。ちょっと待ってよ、マジで。いかんいかん。あー、また燃えた。クソやばいやぞ、マジで。よいしょ。はい。はい。はい。疲れた。あー、もう。赤くさん。うーわ、これ。つら。あー、燃えたよ。ちょっと早すぎなんだよな。俺が。焦るな。落ち着いてけ。ここはまあ早くても OK と。さあ、ここは大丈夫なんで、一旦。炎がなくなってから行こう。よし、ダメ、大丈夫。あーマジで、もうこれが嫌なんだよな、こういうなんかステージ、縦に登ってく系のステージ。2であんまなかったはずなんだけど、
こういうステージ。ワンはバンバンこういうのあるな。あー、しかも、まだダメだった。あー、くそ。本当に。あー、もう燃えた。ちょっと待ってくれ。勘弁してくれよ、これ。もう17機しかないよ。もうついてけよ。さあ、行こう。今度こそクリアだ。とりあえず次のチェックポイントまで行きたい、早く。まあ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 、ここは一回置いといて。よし、ここで。あー、乗れないんか。危ない危ない危ない。落ち着け。落ち着け落ち着け。あー、早かった。まあ、ただ、ここまで来れたら、まあまあまあ、大丈夫か。あと、チェックポイント。来るのを待つだけ。ここで行こう。あー、え？おー、危ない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 。あー、はは。ちょっと待ってよ。ひどいひどいひどい。なんで？なんで今落ちたんだ？しかも燃えたよ。よし、行こう。うわ、もうこれでもうまた、もうなんか一桁になる、なるじゃん、奇数が。はい。よしよしよし、もう慣れてきた、結構。で、ここ壊して、はぁ、疲れた。だいぶ疲れた。はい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 。よし、オッケー。そして。よし、オッケー。ただもう、あそこが、一定時間乗ってると、多分消えるとこだから、ここの橋の真ん中で休憩しなきゃいけないんだよな。はい。はい。よし、もうすぐ行けってことでしょ。ここは。これは大丈夫なのかな。あ、チェックポイント。よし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 。ありがたい。え、ちょ、え、いつになってもらうの？おお。あー、そういうこと？意外とむずい。タイミングわかんない。これが戻ったら行こう。上のやつが。よし。あー、滑って燃えてーる。もう30分来るぞ。さあ、落ち着いて。まだ？ちゃんと下がったの確認してから行こう。そうしよう。足を滑らせて落ちるのが一番嫌だ。落ち着け。よし。よしよしよし。いったいったいった。一個一個もうチェックポイントが欲しい。手前側行ってジャンプしよう。よし。ジャンプも最大まで長押しして飛ばないとさ、落ちるみたいな設定になってるからさ。よし、一旦ここで休憩。コウモリ来んなよ。来んなって、本当に。おー。コウモリ。危ない危ない危ない、行きそうになった。さあ。あー、もう早く焦る。もうこうなったら終わりなんだよな。戻れ。これ意外と時間あるんだよな。よし、オッケー。危ない危ない危ない。もう結構ギリギリなんだよ、ジャンプ力ギリギリで設定してあるからさ。これきついんよな。しかもジャンプの落ちる速度上がってるから、落ちやすいんだよ、またこれ。コウモリ一回行ったら、大元のこいつをこう、殺して、はい。はい。こいつ倒そう。よしよしよし。大元両方倒せば勝手に倒れるのかな。この炎のところを一回ちゃんと見て、確実に消えてから一個無駄に消したな。まあいいや、確実に乗っていくぞ、これは。え、これ大丈夫？危ない危ない危ない。まあまあまあ、よし。ああ、
落ちた、そのまま。マジか、こんだけ時間かかって結局こっからまた、おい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 、いける、遅い、下がんの遅い。ここも結構ギリギリなジャンプ力なんだよね。長押ししてればまあ大丈夫だとは思うけど、結構不安。本当にギリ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 でできてるから、本当ギリギリ止まったらまた足滑らして終わるパターンですから。コウモリってこう倒して、おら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 、倒せんかった全部は。おーよ、もう最悪、来んの忘れてた。倒した気分でいたわ。おー、危ね、びっくりした。もういいや、これどうやっていくんだ。危ねえ、危ねえ、また落ちるとこだった。行こう、ゴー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 。これ下いても大丈夫なのか、本当に下そのまま通っていけないよね。バンディ君の身長じゃきついよね。どうやっていくんだ、まあ、とりあえず乗るかだよね。え、どうやっていくんこれ、いけんくね。90箱もあんのこれ。え、まだ全然あるってこと、それか隠しステージにめっちゃあるってこと。ちょちょ、もうここ無理やって、もうここに残って無理なんだって、意味ないから。もうこれ40分コースだよな、動画。おい同じミスをするな、無駄にキスを減らすな、本当に。確認してからでもいけるんだから、落ち着けば。やったよ、また。なんで、こう言ってるのに、先走ってしまうんだ？よし。1個目さえね、うまくいけば、いけるんだから。あそこをどうやっていくかマジで分かんないな、本当に。最後のところ。よし、コウモリね。はい、ぶっ倒す。コウモリ来たら次のやつも行く。大元を倒しに行く。よし、オッケー。これで乗れってことなのか？ 5 回目でうまく飛んで乗れってこと？ 2,3,4,5 乗れないよ、乗れなかったよ。おい、ちょっと待てよ、マジで。いかんいかんいかん。で、落ち着け。ここでさっき何回も死んでる。危ない危ない、下のやつが移動して行く気になってしまう。はいはい、よし、 OKOKOK、 もうここは大丈夫でしょ、さすがに。はぁ、9機か。行ってもまだ9機あるな。まあ、安心ちゃん安心だけど、これに頼り切ってはいけない。ああ、もう。くっそ。いかんな、ほんとに。アクアクさんに頼りきりだ。もう一回チャレンジしてみるか。1、2、3、4、4。よしよし、これで、次で。いけんか。ちょい、まあ落ちたよ。まああそこミスると 100% 落ちるんだよ、ここに。ああ、無敵になれるのね。無敵意味ないんだけどな、ここ。まあコウモリぐらいよ、倒せても。ちょ、危ね危ね。もう一回ゆっくりしてから行こう。
よし、こっからはもういける。ちょー危ねえ。コウモリ倒したいな、これで。コウモリってなんか変な言い方だったな。コウモリ、コウモリこれで倒しておきたい。あーちょ、もう死んだら意味ないんですよこれ。もうマジかよ。これ何分やるのこれ。このステージ1本でよかったな。あーもうここで落ちるの一番いかん。もう6機しかないよ本当に。クラバン1難しくない？リメイクになってこんな難しくなったの？よしよしよし、危ない危ない。めっちゃむずいんだよな本当に。一回待とう、もう無敵関係ないから。落ち着け、とりあえず倒そう。もういいわ無敵は。ただここが、ちょ危ねえ、落ちなかった奇跡的に。よし、このまま行こう。あぶねえ。あぶねえ、あぶねえ、あぶねえ、あぶねえ。奇跡的に助かった、また。ここをいつも忘れてしまう。ここ下がるんだよ。下がるし、向こうのやつも見極めなきゃいかん。下がったぐらいで行くと。そして、はい。1、2、3、4、5。あぶね、下がる、はい、行く、はい、まだ燃えてた。一回乗ってみるか普通に。あ、え、行けるやん。あそこの真ん中のやつがなんか飛び出てるから乗れないのかと思ってたら普通に乗れるんか。もうここミスれんぞ。よし、チェックポイント、よし。トカゲもう吹っ飛ばして。これはただびっくり箱みたいなやつやんないといかんからないね。まあいいや、今回は箱はクリアできれば。やっとここ脱出したよ。コウモリ来て、コウモリ来んの？来た来た来た。はい、そして、はい、コウモリ逃げる、早く取って、そして大元を倒す。あー迷う、いかんとこ。これ全員同時。おおおい、あーそこにまだもう一つありそうだったな。これむずいな。おおダメじゃん。ちょっと待って、まだこれでもステージ半分ぐらいだったんかな。どこ行け。ちょ待ってくれ、もう38分、めっちゃ撮ってる、長っ。よし、バンディクーで40分は長いな。ちゅ、まだ燃えてるかと思ってちょっと戻ろうとしたのに結局乗ってて全然燃えてなかったってやつ。一回ここで止まって倒す、そしてこっち。コウモリも見極めてそのタイミングで行く。まあいいや、行こう。よし、危ない。でこいつを倒す、行こう。はい、あれ、ちょちょちょ危ねえ。
あー、これもジャンプでいけないか。じゃあ上はもう取れんか。どうやっていくんこれ。ちょっとむずむずい、これわかんねえ。これいけるな。いけ、よし、オッケー。おお、なんで、なんで落ちた今。押し出しの早くない。おいおい、倒れろって。おい、なんでトカゲにやられてんの。この後は遊んでる暇ないから、なんか潰れてください。そして行ってコウモリ倒して、よしよし、いけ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 るいけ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 る、よし、早いよペース。あ、危ない危ない、行きそうになった。早く行きすぎてもダメだから。はいはい、よしよしよし、これ取った。あー、落ちんのかい。あれ落ちる。うわ、もう残り1機よ。これゲームオーバーになったら最悪じゃん。あれ、ここにびっくりマークのやつあんだけど。トカゲ踏めってことか。あそこで。そしたらあそこの箱壊せますよってやつね。倒せ。よし。さあ、もうこれ階段でポンポンポンと行くよ。待ってくれ待ってくれ、もうゲームオーバーやだ。もう一回、よし、おーし、押した押した押した。奇数増えろ。ないか。コルテックスかよ。コルテックスいらんな。もうボーナスラウンジどうでもよくなってきた。あー、でもボーナスラウンジあれか。あれ待って、なんでいけねえんだ。あ、いけたいけた。ちょっと頼むぞ。30機やってもう終わり。早っ。何このステージ。ちょっと集中しますわ。集中したらもう喋れんから気をつけないと。何を気をつけるんだって話ですけどね。危ない危ない危ない、一旦戻って。よし、ここだ。よし、いけたいけた。ここだな。こっちによ。もう。一番端っこに。よし。赤くさん。よし、キスも増える。これでゲームオーバーはない。チェックポイントを、そして。よし、最高。まだチェックポイントあるのか、でも。チェックポイントあるってことは、まだ全然ゴールじゃないってことでしょ。これは、上、下、って感じ。よし、いけ。よーしよしよし、奇数も増えて、とりあえず安全。このどのタイミングで行けばいいの。デカブツが引いたら行くと。よーしよしよしよし。おお、危ねえ危ねえ危ねえ、いけたいけた。こっち行こう。ただコルテックスないから、あ、こっちにあるのかな。あ、あるんだ。じゃあボーナスステージいけるよと。無駄なことすんな、無駄なことすんなよ。あぶねえ。よし、とりあえずこれでチェックポイントここになるから。やばいな、1時間いくぞこれ。さあ、爆弾のところだね。怖っ。よし、あ、爆弾スピンしちゃった。いや、赤くさんいなくなっちゃったよ。まあいいや、こっからになるから、まあ、それが安心だな。よし、もうそろそろゴールでしょ。俺さ、半分より前でめちゃ手こずってたってことだよね。やだな、そんなところで手こずってたらさ、今後クリアできてないよ。
よし、オッケー、全部クリア。よし、コルティックスのボーナスステージはクリアと。いやでも箱意外とまだ全然あるね。だからもう本当に前半で苦しんでたってことだよね。オッケー、これでボーナスもいけんじゃない、こっちの。よし、またここだよ。ここで死ぬの嫌だよ、こういう炎のところで。よし、とりあえずここでチェックポイント。よし、ボーナスいってクリアできんじゃない今度は。はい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 、あーはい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 、踏んで、ここも一応踏んどく。おお、こっちまで来るか、やっぱ。じゃあもうあれ一個踏んだらもうあっちまで行こう。まあすぐ簡単だねこれは。まあやられてましたけどね今。よし、オッケー。ああ踏んじゃった、まずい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 、逃げろー。よし、はあ、危ねえ。なんとかクリアできそうですね。あと9箱9箱はあるのだろうか。隠されて結局ダイヤ手に入んなかったみたいなパターンなのか。ただゴールは近いことはもうわかる。安全に行こう、安全に安全に安全に。あぶねー、あぶねー。よし、落ちるのだけは嫌だからね。なんか速くなってる、あぶねー。一周させてから、よし、早いよなんかペースが。あれ、まだチェックポイントある。ちょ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 、あぶねえ。あマジかよ。こういうのがあるからさ、めっちゃ時間かかるんよここ。まあただ死ななかったのはいいけどさ、奇数もまあ6まで復活したね。はあ、疲れるよ。47分だよ。よし、あぶねえ、あぶねえ、あぶねえ。早いよここ。よし、分かってるね。こっちから行こう。え、ちょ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 、あぶねえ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 。一番下まで降りるよりかはまあマシですか。いやーマジでむずい。もうこんなところむずいって言ってたら大丈夫かな。こっから行かなきゃいけないんだね。ちょ、燃えたよー。どっから、あーこっからか、そっか、こっから落ちるよりかこっからの方がいいら。はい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 。はい。よし、来た。危ねえ。もう、なんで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 、落ちるなよ。ああ、危ねえ。もう、怖っ。無駄なことすんな、無駄なことすんな。よし、乗れた、乗れた。ラッキー。よし、こっから。今。ちょー、あぶねあぶね。50分いくよ。いけ。はい。あー、もうジャンプ力足りない。はい、はい。よし、もうちゃんと行こう。あーやっと。いけそうだ。まだトカゲおんのかい。お前そこにいんのかよ。おー危ねえ。閉じたぐらい、もう閉じたぐらいでいこう。よし、いった。オッケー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 。もうトカゲは、おびき寄せる。
来い来い、こっちまで来い。あ、行けないのね。踏めばいいのね。あそこなんか行けそうだよな、奥。箱とかなんもない？まあ、いやーもう。諦めよう。時間かかるし、もう。あと8箱。あれ？ 8 箱あるんじゃない？ここ。あれ？あるよ。おっしゃー！ダイヤゲット。めっちゃ時間もかかり、奇数も減ったけど。ダイヤゲット、パーフェクト。パラパーや。よっしゃー。めっちゃ時間かかったけど。もうこのままお届けします。まあ、ただ編集しないってだけなんだけど。PSO とかの実況は基本編集なしでアップしてるから。多分このままアップされると思うんだけど。いや、疲れたわ。あー、次ボス戦ね。じゃあ次回、次ボス戦からやっていこうかなと思います。はい、ということで、こんな長いやつね、見てる方いるかわかんないですけどもね、ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価お待ちしております。ということで以上、たくみでした。じゃあね。